蓮舫議員の長男が自民党に入党。アイドルグループのメンバーとしても活動した長男村田凜さんが自民党に入党していたことが分かりました。さらに自民党の大物フィクサーとして知られる人物と養子縁組をしていたことも発覚しています。政治っていろいろあるんだなって感じですね。この大物フィクサーっていうのが糸山英太郎で、ね、かつてローリングストーンズを最初に日本に呼ぼうとして失敗した男ですね。まあ、ちょうどいい大学さんじゃなくてよかったなって感じですよね。フィクサーだったらでもよりドリーミーな僕の心が動く誰だなこのフィクサーってさ誰みたいな感じで日本の大物フィクサーって誰だってなりますね。笹川良一かみたいな、ね、そうちょうどいいさんはフィクサーではないんですよ、うん、我々の間ではね、はいはい、まあ、小田文章さんから始まって、うん、その流れなんでフィクサーではなくてやっぱりお金を持ってる影響力のある人なんですけど、うん、で糸前エトロがいたかっていう感じなんですよ、ね、まだ生きてたかっていう、ね、そういう感じですね。そういう感じ、うん、そういう感じで、そこに養子っていうのがまた随分と、まあ、そんな人脈あるんだなと思いましたよね、うんうん、蓮舫の長男と思って、うん、蓮舫の長男って昔あの違法のゲームダウンロードのやつやってたなと思って検索したらそういった同一人物だったんですよねマジコンの人でしょ蓮舫の長男ってと思ってそうね、あのマジコンのことを知らずに蓮舫がツイートして燃えた事件があったじゃないですか。それの人か、うん、そうなんだよね。 それの長男がアイドルとしてデビューした後に自民党入党、糸山栄太郎の息子にっていうのが、うん、すごいじゃないですか。狙いが分かんないんだよね最高のルートですよね。でもう一個おすすめするのが糸山栄太郎のウィキペディア、むちゃくちゃ面白いんで皆さんおすすめです。あ、見てなかったな、うん、糸山栄太郎がローリングストーンズ呼ぶあたりのくだりとかがあんまり面白いんで、うん、僕は糸山栄太郎の初期の本を何冊か買ってちょっと調べた時期があるぐらい。これもな、狙いが政治的に言うとこういまいち分かんないのよね。あれかな、蓮舫さんが地味にってことはありえないんで、もうなんか絶縁状態なのかなって感じがしないでもないな。ただ蓮舫と糸山栄太郎の関係性もあって、うん、だから、うん、絶縁でこうなってるわけじゃないっぽいんですよね。ないのか、うん、蓮舫さんと柔らかい頭持ってると思わなかったんで、固くなだと思ってたからね。柔らかい頭なのか何なのかだって、うん、入れるあれが分からんのよね。自分の息子を自分の政党で継がしたところで、うん、今こっちに勝ち目がないと思ったら反対側に行ける人なのかどうかっていうのも興味ありますね。そんなような寝技師とは思えないんですけどね、うん、全く今までそういうことしてなかったです。糸山の会に蓮舫も顔出して、そうなんですよね、つながりが深い、うん、ああそうなの、うん、あそういうこと、そういうこととはいえ、うん、まあどの程度行くかですよね。もらった凜さんか、凜さんがね、うんうん、なんか言われると思うよ自民党の内部からは、うんうん、お前なんで来たのみたいな感じで言われるような気がするんだけどね。まあ、自民党でどれだけ出世しても多分一生マジコンって言われ続けるはずですから、ね、マジコンとそんなのこのレッテルを貼られ続けます。いやいやいやあ、まあ、ネットでは多分言われるでしょ。あいつマジコンだぜって言われ続けますよ、しょうがない。ネットでは言われるでしょうけどね言ってるのあんただけやろもうさすがにマジコンって自民党の人多分マジコンって分かんないと思うんだよね、うん、ですね、うん、事務方も分かんないと思うんで佐田君なんだって言われるからね、うん、メール来ちゃうからね。そうマジコンって何、まあ来ると思う、うん、俺も分かんないし、うん、まあちょっと注目はしておきましょうっていう感じです。はい、そんな感じです、うんうん。この放送はご覧のユーザーの皆様が支援しています。